15の時に乃木坂のオーディションを受けた。まさかの合格？ハッピーもつかの間、選抜発表で名前は呼ばれなかった。どうしたらいい？何が足りない？焦りは空回り、回り回りぐるぐる巡り、誰かがつけた順番に泣いて眠れない夜もあった。周りを見ればみんなキラキラ羨ましいな、いいないいな。でも違うんだ、それはあの子だからできること、私にはできない。一人一人の眩しい輝き、ようやく認めた時に何かが開けた。自信なんてない、不安定な歌声、なんでアイドルに、アイドルになったのか、ずっとずっとコンプレックスだった。でも味味ってあなたが言ってくれたから、あなたがあの日言ってくれたから。ファッションも趣味も全然アイドルっぽくなくて、こんな変な私だけど見つけてくれてありがとう。どうして私を選んだの？どこから巡ってたどり着いたの？どうしてそんなに優しく笑ってくれるの？あの時あなたが手を差し伸べてくれた。あなたの言葉にたくさん支えられてきた。見ていてくれた、ブログ読んでくれた、コメントくれた、声援くれた。マリッカタオル、緑と紫のサイリウム、ありがとう、ありがとう、全部全部ありがとう。会いに来て手をつないでくれてありがとう。ここじゃなきゃ出会えなかった大好きな大好きな大好きなメンバー、みんなすごくない？最高じゃない？私ここにいて入れて本当によかった。1,2,3,4,5,6年、私の誇り、私の青春、一生の宝物。前から3列目の大体端っこ、真ん中にはなれなかったけど、ここが私らしいかなって。目の前と左に広がるみんなを、景色を、輝きを、ファンのみんなの声を、ずっとずっと忘れない、忘れないから。苔とか石とか鉱物とかアイドルっぽくなくて、こんな変な私だけど見つけてくれてありがとう。どうして私を選んだの？どこから巡ってたどり着いたの？どうしてそんなに優しく笑ってくれるの？あの時あなたが手を差し伸べてくれた。あなたの言葉にたくさん支えられてきた。見ていてくれた、ブログ読んでくれた、コメントくれた、声援くれた。マリッカコール、緑と紫のサイリウム、星みたいですごく綺麗だった。広い宇宙にあなたと私、ここで出会えた奇跡にありがとう。もっと話したい、まだまだ足りない。離れるのは寂しいけど違う私も見てほしい。よかったら、もしよかったら一緒に来ませんか？あなたの未来と私の未来、どこかでまた交わることができたらいいな。新しい私、これからのたわしって、たわし？進もう、一歩一歩、迷いながらでもいいから。悩んだり森を迷ったり、定期とケーキを間違えたり、白クマになったり、アンドゥトローって髪を切ったり、でもすぐ伸びたり、たまにマリッカって言いながら、
1,2,3 私花咲く16童顔だけど大人だもん私恋する16 1.5cm センチメンタルだろうが一歩一歩